Hi, Pickers the Gaijin here, Jamaican content creator, and I am back with another reaction video to Interview in Japan's um, Why Are Two-Thirds of Japanese Marriages Sexless? If you don't already know, please subscribe, hit the notification bell to know when I upload videos. Patreon gets videos earlier and special videos that don't go up on my channel, alright? So if you want, it starts at $3 to support your content creator. Let's go into the video. Watch out now. Trouble. Also, cop the merch. Cop the merch. 女性を一人のイケメンとかが独占するような社会になってるんで、奥さんのことを女の人じゃなくて飯炊きおばさんみたいな。月に何回ぐらいとか結婚して半年でレスになったんですよ。異性と交尾して子孫を残す 6 months in? What? という人間の本来の姿を見失っていると思いますか？日本人の20代から50代までの既婚者を対象した調査では、結婚生活がセックスレスではないと答えたのはわずか 32% で、44% がセックスレス、24% はほぼセックスレスだと答えた。つまり性交渉をほとんどあるいは全くしなかった夫婦の合計は 68.2 点であった。日本の夫婦のほとんどがセックスレスかそれに近い状態にあるのを聞くとどう思いますか？そんなもんなんですよ。日本は恥ずかしがり屋が多いから、多分年いったらそこまで相手に対して性を求めないんじゃないかな。私はそう思います。一緒です一緒です。はい。びっくりしてますか？はい、びっくりしてます。はい、そうですね。外国の方がなんかすごいこう盛んなイメージがあるので、日本人はちょっとそういうところはね、なんかもうちょっと要因としてなんでセックスレスが多いと思いますか？日本だったら仕事が忙しいとか、まあ今女性もしっかり働いてるんで。Oh, brother. What? Oh, I'm working too hard so I can have sex. Well, actually, the work culture in Japan is really, really bad for a lot of companies. So that's the excuse they use within the marriage because if you know about outside the marriage, hey, それが一番だと思います。時間がない。ストレスも溜まりやすいとか。今この調査結果が分かってて、はい、これから自分の性人生には何を心がけていくんですか？セックスレスを避けるためには。コミュニケーションをやっぱり取ってやっぱりそうですね、スキンシップを毎日取ります恥ずかしがり屋と言いましたけど、性格はやっぱり関わってきていると思いますか？日本人の。そうですね。日本人の性格。関わってそうですね。多分。どの部分ですか？例えばどの傾向とか。外国の人はどうなんかわからんな。日本の人は仲良くなればなるほど当たり前に一緒にいる時間が長いほどそんなに価値を求めない。要因は何だと思いますか？関係が慣れるっていうか、あ一緒にずっといてたらあ、わかる。恋愛対象っていうか同性に近いっていうか、見れやく友達みたいな。っていうのがあるかもしれないです。みんなあれか、仕事が忙しいから減っていったりするのかな。今の時代日本やったら多くの女性を一人のイケメンとかが独占するような社会になってるんで、まあそもそも大多数の男が女性に対してそういうことを恋愛的にも関係的にも持てないのが原因なんかなとは思います。一人のイケメンがたくさんの女性を独占しているのを実際に見たことはありますか？もう全然見たことあります。まあ見たことはないですね。俺は分からん、内容は分からんので。なんでそうなったと思いますか？まあ、女性の男性に求める要求というか価値観とか、まあ、男性に対する要求が高くなってるんじゃないですかね、理想とか。なるほど。身長とかルックスとか、ルックス、という感じですかね。性格、金、権力、まあ、そういったところですよね、コミュニケーションとか。こんにちは。ゲーム業界経験者専門の転職エージェント。If we're being honest, like around the world, women demand certain level of financial security, and of course, they need some level of attractiveness as well. So I mean, this is nothing that is unique to Japan. But damn, man says
homie out here monopolizing all the girls. We. Damn. こんにちは。お名前何ですか？プリンです。プリン。プリンです。よろしくね、プリン。Cute. メンズです。周りからそういう話聞くんですか？聞きます。例えば何ですか？例えば、もうないとか、もう夫婦間でそういうのはないっていうのはよく聞きます。なんでそうなると思いますか？なんか好きな人と結婚してるけど、結婚したらもうなんか家族になってるから、男性として見れないとか、女性として見れないとか。なるほど、どっち側から。他には何かあると思いますか？なんとなく思うのは、結婚したら男性は奥さんのことを、女の人じゃなくてこう飯炊きおばさんみたいな旅館のおかみさん的な感じで多分見てん違うかなって、思います。男尊女。 So, in essence, when you become a family, then you can't have sex with family because then it becomes incest. Wait a minute. But it does make sense in terms of, I know that when they have children, especially, that men don't see women as like their partner, but more as a mother, and then they don't want to have sex with a mother per se. But man, that's weird. It's your child, though. I mean, why would it? And the woman wants to give affection and care to the child, but neglect the man, etc., etc., and the cycle continues, and that's how cheating starts. 女妃みたいな。はい。かな。はい。もっと平等にやってたらそうでもないのかなって。びっくりするんですか、それを聞いて。いや、日本で考えると、日本国内で考えると普通かなって思います。ただよく欧米のニュースとかを見ると、向こうの基準でいくと全然とんでもなく多い数字なんやろうなっていうふうに思います。家族になるとちょっと違うっていうのはあるかもしれないですね。あとときめきがなくなる、薄れる。ずっと一緒にいるっていうのも、海外と日本でその結婚前と結婚後のその生活スタイルがどうその変わり方の違いっていうのが分かんないんで、海外と比べることはできないんですけど、日本でよく聞くのはやっぱりこう結婚すると結婚したらずっと同じ家でずっと一緒に暮らすじゃないですか。結婚するまではそれぞれ別の部屋に住んでて、限られた時間で会う、限られた日数、限られた時間でしか会えないから、その一日を大事にすると思うけど、こう家族ってなった時に多分海外の人よりも日本の人はないがしろにしがちなんですよ。家族のに対しての大事にするっていうところをないがしろにしがちなんで、そういうのを考えたら、結婚した相手、元は家族じゃない、血のつながってない人やけど一緒になりました、毎日一緒に暮らしてます、嫌なところも見えてきますってなった時に、大切にしよう、愛を伝えようっていうよりかは、嫌やな、だるいな、めんどくさいなっていう気持ちが増えちゃって、なんかこのセックスもやらなくなっちゃうっていう風になるのかなって思います。本当に結婚生活はやっぱり精神性の結婚、魂の結婚かなと思います。はい、最初子供を生まれるまでは多分すごい性について求めるけど、子供いると女の人はどうしても精神的の支えとか、それは結婚生活の成功秘訣じゃないかなと思います。彼女いる方いますか？どうですか？ちなみに月とか何回ですか？月に2回ぐらいですね。月2回ぐらい。月2回ほどです。月2回ですね。どう？彼女がいるとき。週2回ですね。週2回、高い方ですね。高い方ですね。頑張ってました。じゃあ。Wait. So when they have a girlfriend, they have sex 2 times a month?比較的セックスしまくる人としては
セックスレスの人に向けて何らかのアドバイスはありますか？やっぱスキンシップですね。今彼氏いるんですか？いてます。ちなみに月に何回ぐらいとか？遠距離やからそんなに会えないんですよ。遠距離で難しいんですね。それで遠距離恋愛で難しく感じるときありますか？でも難しくは感じないですけど、会いたい時にすぐに会えないかなっていうのはありますね。年に何回ぐらい会ってますか？でも1ヶ月に1回は絶対会うようにしてます。なるほど。じゃあその日に10回ぐらいって感じですかね。その日にでもそんな数はまあ1回できたらいいかなみたいな。なるほど、はい、月に何回ぐらいセックスしてますか？彼氏と。彼氏と8ぐらい。結構多い方ですね。じゃあセックスレスで苦労していない人としてセックスレス。Let me go back a little because I had an important work email that came in. セックスしてますか？彼氏と。彼氏と8ぐらい。結構多い方ですね。じゃあセックスレスで苦労していない人としてセックスレスで苦労している視聴者さんに向けて何らかのアドバイスはありますか？一緒に会話する時間、テレビ見る時間とかじゃなくて会話する時間長くとって、あとはスキンシップとか日常的にある方が多分持ち込みやすいんじゃないですかね。そうですね。スキンシップは日本では少ないと言われてますけど、自分の経験ではどうですか？でも少ないかも。私慣れてきたら少なくなるかも。最初は多いんですけど、多いけど慣れたらなくなってくるね。確かになんか海外の人スキンシップ多いイメージありますよね。比較的は、多いと思います。スキンシップということで自分が彼氏のお尻とか叩いたりするんですか？私は結構ちょけてそういうことをする。ふざけてします。なるほど。してそう。します、めちゃめちゃ。じゃあみんな恋人のお尻を叩いてください。いつから付き合ってるんですか？僕は1年半前ですね。それをそういう状態を避けるためには何かを心がけているんですか？ちゃんとそういうコミュニケーションはずっと取るようにはしてます。今までの交際でセックスレスで苦労したことはありますか？僕たちはないですね。ないですね。月に何回ぐらいとか？何回ぐらい？週に 3回ぐらい。3回ぐらいですね。じゃあ多い方ですね。じゃあセックスが多い方のカップルとしてこの動画を見ているセックスレスで苦労している視聴者に向けて何らかのアドバイスはありますか？私的にはやっぱコミュニケーションが一番大事ちゃうかな。相手の意見汲み取るとか、相手がなんかしてほしいこととかを聞いて自分が変わろうとする意識が大事かな。じゃあお互いに一緒に変わっていくって感じですね。お互いのために相手が変わってとかじゃなくて自分が変わっていくっていうことを意識したらいいんじゃないかなって思います。今までの交際でセックスレスで苦労したことはありますか？いや、わしはないですね。ないですね。セックス好きなんで、月に何回ぐらいですか？平均にして。8回ぐらい。じゃあ週に2回ぐらい程度ですね。やるよ。セックスレスで苦労しない人としてセックスレスで苦労している人に向けて何らかのアドバイスはありますか？ Sorry. You see his friend's face like, bro. ますか？アドバイスはないですね。別に分からんす。なんやろね。雰囲気作るだけちゃいます。特に何かを意識心がけていなくてただ欲望のままそうに動く欲望のままって感じですね。ありのままに。自分の恋愛歴の中で。So wait, you didn't ask the other dude. Wait, are they dating? I don't know what the situation is, but that is like, yeah, whatever, like, bro. セックスレスで苦労したことはありますか？自分が嫌だったことはあります。聞かせていただけますか？それについて。それについて、相手のことは好きやけど合わないとか、相手との相性が合わない
ああ、性的には。あ、でなるほども性格は好きやから一緒にいてたけど、じゃあそれは性的にやってなければ、でも性格が好きやったら友達みたいな。あ、そうです、乗り越えたんですか、それを。乗り越えられなかったの、相手が乗り越えられなかったです。なるほど、結局別れちゃいましたね。はい、さよなら。自分の恋愛の中で、はいまあ恋愛歴の中で月に何回ぐらいとか平均でしたか？平均相手によります。相手によりますでも多ね。いとしんどいです。あ、本当ですか？多すぎるとしんどいかなって。どれくらいが個人的には多いですか？個人的に多かった人。週とか月とか。週6。あ、週6、ほぼ毎日ですね。それはちょっと。休み何日がいいですか？休み6。あ、週1回がいいってことですか？週1回ぐらいがちょうどいいかな。週末だけ。次の日仕事あったらちょっとしんどいかな。週何回ぐらいセックスしてるんですか？僕ちゃんないの。ないんですか？童貞ですか？僕ちゃんは虚勢してるんで、一度もないんですよ。ナンパはめっちゃうまいんですよ。本当ですか？めっちゃうまいんやけど。よくするんですか？よく毎日ナンパ。つわもの。そう。結婚してますか？結婚してます。じゃあ経験者としてどうですか？変わったんですか？変わりました。ありましたありました。セックス数が減りましたか？結婚してから。減りました。じゃあ付き合い始め、まあそれはまあどんな国でもどんな人間でもある程度あると思いますけど、まあ慣れちゃいますよね、人間というのは。でも付き合い始めた頃には月とか何回でしたか？あったらやったような気がする。だから、月で言うと半分は、半分は言い過ぎか、3分の1ぐらいは、なんか3日に1回ぐらいはやってたんじゃないですかね。なるほど、活発ですね。活発でした。若かったしね。今はどうですか？月に平均にしたら。今はね、言い訳じゃないですけど、まだ出産して、ほんまに間もないんですよ、まだ子供が。なのでまだ妊娠してからも全然してないです。はい。いや結婚して半年でレスになったんですよ、うちは。もう2ヶ月3ヶ月ないのが当たり前。セックスレスをI mean, damn. That's wow. 避けるためには何をしておけばいいと思いますか？夫婦の中で。やっぱりお互い魅力をさらに上げる、高め合う存在になっていければいいようにできればいいかなと思ったりしますけど。私はどんなに魅力的な人でも浮気をされてしまったりとかセックスレスになることっていうのは絶対にあると思うんですよ。だから魅力じゃなくて、日本の場合ですけど恥じらい、女の人の場合は、恥じらいは忘れちゃダメかなと思います。なんかこう例えば家族になったしずっと一緒におるから、なんかもう慣れたし長年一緒にいるからって言って裸でなんか家中歩いてなんか平気とかよりは、日本の人は特にそういうなんかちょっとこう恥ずかしい方がまあ性的な興奮を煽りやすいので、恥じらいは忘れない方がいいんじゃないかなと女性には言いたいかな。異性と交尾して子孫を残すという人間の本来の姿を見失っていると思いますか？No, I'm not accepting that. I'm not accepting that. But I guess it's a Japanese personality and style. So you're telling me you're with somebody for a while, she walking around naked, you can't rile her up? Come on, bro. 思います。はい。お金がないのでね。特に日本ではその傾向強いと思いますか？思います。なんでだと思いますか？やっぱり外国に比べて女性もそういうのに消極的だと思います。積極性がないと思います。はい。なるほど。もっと積極的に来てほしいです。女性からですか？はい、女性から。なるほど。はい。
そうすれば男性もねもっと、はい、そうですね、最近草食男子の動画もアップしてたんですけど、まあその時には女性から結構話しかけられたい、意見をもらったんですけど、まあ、基本男が行くのは当たり前やと思うんですけど、まあ、たまには女性の方から来てもらえたらありがたいかなって多分みんな思ってると思います。なるほど、自分の恋愛歴でちなみに自分からアタックしていったんですか、もしくはアタックされてきたどっちかでしたか？自分から行く方が多いです。自分から行く方が多いですね。なるほど、それはまあ生物学的には仕方ないと思いますか？そうとは限らない。このセックスレス状況が続けば100年後の日本はどう見えると思いますか？私はアメリカ行きたい。日本逃げたいですか？アメリカ行きたい。海外に行きたいですね。なんかそういう求めますよね、女の人は海外の男の人みたいな、ちゃんとこう愛情表現をいっぱいしてくれる人を求めますね。男の人の方が多分シャイやと思う。女の人より付き合いが長くなるほどシャイになるから、もっと外国みたいにオープンになってくれる方が女性は嬉しいし、そういうこともなくなりそうな気がする。こんにちは。このセックスレス状況が続けば100年後の日本はどう見えると思いますか？それは子供が減っていってね、もう外国人が占拠していくんじゃないですかね。だんだんね、日本人が減ってきて、日本がいいところやから、まあジャックさんみたいにこう外国人の方がいっぱい増えていくんちゃうかなと思いますけどね、そんな気がしますよ。なんか思う。日本消滅するんじゃない？そんな感じですね。だからそうですね、出生率が上がらなければ移民も大量に受け入れちゃう可能性がまあなくはないんですね。なんか日本政府は日本人に対して期待してない気がするんで、もうどちらかというと人数足りんやったらじゃあもう移民で埋めちゃえっていう方が強い気がするんで、まあもう無理ちゃいますよ。日本人にセックスさせるためには何が必要I'm sensing, I don't know, undertone here. I won't say what exactly this, but if you know what I'm doing, you know what I mean. If y'all ain't having sex, who's going to have the baby? Because y'all ain't having sex, y'all busy working hard, you know, so foreigners will come and have the sex for you so you can have your half babies, you know. Pure Japanese will be, oh no, let's not say that. 必要だと思いますか？なんやろうね。自信。大体そもそもみんな自分に自信がない人が多いんで、自信ない人はもうそうやって消極的になっていくし、かといってそういうなんていうかな、独占してる男とかそれについてってる女子と女たちは自分本位なんで、そういう他の人が分からんからそういう行為に走れるんちゃうかなって。なんかそういう周りを考えない人たちはそういうコミュニティで形成してそういうことを一夫多妻みたいなことになってるけど、昔ながら日本人とか優しい人たちはそうやって消極的になっていくせいで、もうそもそもそういう性交渉が一切なくなっていってるのではないかなとは思います。なるほど。一夫多妻と言いましたけど、一夫多妻制は人間の本来の本能に近いと思いますか？もしくは一夫制、どっちが人間の本能ですか？一夫多妻はあくまでなんやろな、種としては全然本能的にありだと思いますけど、人間っていう倫理観的にはなしだと思いますね。そうですね、現代社会ではダメ。確かにですね。原始時代に戻るんやったら全然いいと思いますよ。少子化が叫ばれてて、今特に何も解決策も何もないから、100年後逆に存続してるんかなっていう不安しかないですね。100年後は存続しとうとは思うけど、破綻はしてるやろうな。どうなんやろう。100年後な、考えたことないけど、今日本がやってる、政府がやってる少子化対策は的外れだとは思います。なので今の政策を続けて改善するとは思えないから、もうちょっと現実的な目先にもうちょっと利益があるようなことをやった方がいいなぐらいにしかちょっと思えない。今一人のめちゃくちゃ可愛いベビーを持ってると思いますけど、
これから何人授かる予定ありますかね、10人とか20人とか少子高齢化なんで私はあと1人欲しくて年齢も年齢やし子供をその大人まで育てるって考えた時に働いてないといけないっていう現実的なことを考えて、あと1人が限界かな、お金の面で。なるほど、慎重に進んでいきたいって感じですね。これは次の質問につながっているんですけど、現代の人は経済を重視するあまり異性と交尾して子孫を残すという人間の本来の姿を見失っていると思いますか？そうね、それは思いますね。現代の人は I must say this guy is asking some really he has fun questions. It's a very balanced interview. He has fun questions, then meaningful questions, some deep like philosophical as well as real questions that might impact persons more than just, get a true insight into how the Japanese people think. This is really good actually. 経済を重視するあまり異性と交尾して子孫を残すという人間の本来の姿を見失っていると思いますか？そこまで深く考えなかったけど、そう言われてみたらそうかもしれない。確かに。なんかある？見失ってるんかな。見失ってるんですか？その子孫を残すことに対して。でも子孫できにくくなってる女性もいっぱいいてるから、若い時に産むことができなかった人は晩婚化が進むから難しいのかな。そうです。Yes. 体質的なこともありますしね。晩婚多いですか？日本では。周り多いです。早い子はもう20代なるまでに子供産んでる人はポンポンポンって産んでるんですけど、25以降とかやったらもう産まない人もいるし、一人で十分とか、そういう人も増えるから少なさそう、周りは。そうですね、一緒。最後にはセックスレスで苦労している視聴者に向けて何らかのアドバイスはありますか？お互いに積極的にいったらいいと思います。世の中ではセックス以外はもっと大切なものもあると思います。他に相手を見つけるとかがもっと夫婦仲良くするか。あなたが大事にしたいと思うパートナーだったり家族だったり大事にしたいと思う人のことをしっかり見て、その人がどんなことが好きでどんなことが嫌いかっていうので取捨選択していってほしいと思います。女やからこう、男やからこう、おじいさんやからこう、子供やからこうっていう枠組みじゃなくて、あなたの目の前にいるその人がどういう人かをしっかり見てあげてください。ありがとうございました。いえ、こちらこそありがとうございます。ありがとうございました。ありがとう。Subscribe to interview. Right, that was an interesting video. If you liked it, please subscribe for more and tell me what videos you want me to react to. And I'll see you in the next one. Pixel Gaijin Content Creator. That was a long one though, guys. Respect, subscribe, comment below. Boom. If you made it to the end of the video, hashtag the end.